ょっと待ってくれ。なんだかお化け電車の様子がおかしいぞ。うわー、いやっほー、遊びに行こうぜ。オーケー。俺様も行くぜ。青い扉には誰が入ってるんだ？はははは。ひー、お化け電車だ。今日もとっても怖い顔してるぞ。うわー、逃げろ一緒に遊ぼうよ。お化け電車はいつもみんなと遊びたがってるぞ。たまには遊んでやってもいいんじゃないのか。ゴードンたちを助けるんだ。うわ、出れない。いやっほー。ゴミ収集車に狭いウィルソンメーターにおいしい屋台はいかが。おい、大丈夫か。ミスプリッター郵便車もやってきたぞ。今度はマックイーンだ。お魚屋さん。それー。タンクローリーに金ピカのダンプトラック。へえ、おまわりさんはいないのか。ダック、大丈夫か。よーし、私に任せろ。お化け電車め、僕についてこい。いやっほー。うわー、パトカー大丈夫か。よーし、あとは頼んだぞ。わかった、僕に任せといて。よーし、お化け電車こっちにやってくるぞ。お化け電車のやってくる場所にスライドを仕掛けるんだ。よーし、これで OK だ。あ、お化けトーマスがやってきたよ。うわー、やった、大成功だ。お化け電車スライドまみれになったぞ。うわよーし、もう一発お見舞いするぞ。イヤッホー。ロロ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 ドロドロのベタベタだ。ー、へー。よーし、お化け電車を退治したぞ。怖かった。よーし、火を取り直して遊びに行くぞ。なんだなんだ。ちょっと待ってくれ。なんだかお化け電車の様子がおかしいぞ。ひえ、みんな離れるんだ。ひえ、お化け電車が金ピカになったぞ。なんてこったら。ますます力が湧いてきたぞ。ひえ、助けてー。だー、こっちに来るぜ。ひえ。イーゼル10もジェームスも僕と遊んでおくれ。ひえ、どうすればいいんだ。あ、うわー。みんな、今日も見てくれてありがとう。今日の動画はどうだったかな。楽しいと思ってくれた人はグッドマークよろしく。それじゃあまた見てね。バイバイ。トーマス、気をつけるんじゃよ。はーい、行ってきまーす。トーマス、あんまり飛ばしちゃダメだよ。わかってるよ、兄。わわわわ、すごく揺れるぞ。わあ、いてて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 。わあ、トーマス、早いよ。ハーシーも気をつけていくんじゃよ。はーい、行ってきまーす。ハーシーはたくさんのガムボールを運んでいるよ。今日もいい天気だ。わあ、早いよトーマス。ちょっと待って。あ、あれはゴードンじゃないか。やあトーマス。やあゴードン。今から出発かい？ああ、隣の町までね。俺はもう先に帰るよ。じゃあねー。いいなゴードン。あ、トーマスやっと追いついたぞ。一緒に行こう。置いてかないでー。大きなトンネルがあるぞ。待ってよトーマス。わあ、いてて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 て。あれ、なんだかトンネルが揺れてるぞ。なんだなんだ、上から岩が降ってきたぞ。わ
パーシー、岩がいっぱい降ってきたぞ。大変だ。ごめんトーマス、今助けるよ。それー。うわー。なんとか助かったぞ。トーマス、大丈夫？こんな顔じゃ、隣の町で笑われてしまうよ。そうね、どっかで綺麗にしましょう。グラグラの吊り橋を渡るよ。よし、ここで体をきれいにしよう。きれいにきれいにするぞ。アニーも汚れちゃったね。よーし、きれいになったかな。って、あれ、なんだかペンキまみれになっちゃったよ。今度はちょっと小さくなっちゃったぞ。今度は木製になっちゃったよ。僕まで木製になっちゃった。アニーと荷物はどこに行ったんだ？ここでは働く車さんたちが木や岩を運んでいるよ。僕はブルドーザー、とっても力持ち。こっちにはパワーショベルとダンプカーがいるよ。ダンプカーに重たい木や岩を積んで運んでいるんだ。あれあれ、いけない、トーマスがやってきたぞ。うわー、事故発生だ。今度はトンネルを抜けたら流星系トーマスになっちゃったよ。出発。ヤッホー。うわ流線形トーマス、パーシーにエドワードだ。流線形ゴードン、ベニアスもやってきたぞ。これは誰だ？ジェームス。木製のトーマス、パーシー、ダイアン、ヒロ。ペンキで汚れたトーマスにゴードン。よーし、もうちょっとで隣の町まで着くぞ。トーマス、あんまりスピード出すと危ないよ。わー。気を取り直して出発。あれでトーマス、アニーを忘れてるよ。後ろからパーシーが。イエーイ。グラグラ橋は本当にグラグラするな。わーわー、前が詰まってるぞ。わー、今度はペンキで汚れたトーマスだ。イヤッホー。パーシーにゴードン。わわー、なんで橋が壊れてるんだ。なんだなんだ、これは一体どういうことだ。イエーイ。みんなもう全く早いよ。わー。私はヒロ。長い眠りから目覚めさせてくれてありがとう。イエーイ。みんな、今日の動画面白かったらチャンネル登録してね。グッドマークも押してくれると嬉しいな。ここでクイズを出すよ。今日トーマスと一緒に隣の町まで行った緑色の機関車の名前は何だったかな。分かった人はコメント欄に書いてみてね。パーシー、岩がいっぱい降ってきたぞ。